します。ギリギリ30センチうまいですよ、はい、まずさあ小松、うん、あ小松もキープします、足元前からね、はい、逆転決めてるな、ま、シュートを狙ったー、ゴールだ、小松のゴール、これはどっちのボールになるのか、さあだけどどっちも喜んでますよね、みんなはね、飛びどころに当たった感じもあるのかもしれないですね、狙ったのは小松だったんですが、ちょっと止め所が下がったんでしょうかね。そうですね、けどよく小松申し込んでシュートの意識はあったと思いますよ。止め所に体に当たって止め所のゴールになるんですか。そうですね、ちょっとずれてたかもしれないですね、シュートがね、枠が、